今から1時間ちょっとかなかけて、ちょっとまだ見えてないんけど、1段1号上の小屋まで休憩がなってないから、でもめっちゃしんどいとかなったら言うて、まあ、あの昨日ぐらいのペースで行くつもりやから、ということで行きます、はい、大丈夫、ほんま息苦しいとか頭痛いとかさ、行くしろ、大丈夫、大丈夫です。そしたら行くで、はい、こっちから行こう、みんな。お願いします。な、何でしたっけ、中秋の名月。滑るから気をつけてな、ここ。はい。なんで滑るから。さあ、上げ下ろしが、案外疲れが出てくるかなって時があるんや。だから、サイドポケットの右やったら、友達同士で、ちょっと取ってとか言って、取ってもらうでしょう。昨日のご来光の話は、ちゃんとご来光のあたり話します。ちゃんと覚えとうで、昨日。よっしゃ。月が、なくなった。あ、向こうが消えたな。でも、おるで。全然おる。めっちゃ明るい。下りあったら最高です。バツ、毎回いらんで。じゃあ8分C75 着、なんかご飯食べようか、みんななんかついていこうか、ちょっと30分ぐらいだ休憩しようか。朝ごはん大江山荘に。朝ごはんなんて、大江山荘に。大江山荘にあります。あります。え、朝ごはん忘れた。何を朝ごはん忘れたやって。えこれおにぎりやろ。パンもあるわ。うん、何でもある。パンちょっと足りなさい。まあ、あ、上田にないと。博士覚えてる合言葉、しりしりご飯取ってきてとか。それはもう。何でいけるんだろう。いい？じゃあ後で置いとき。おにぎり食べる。ご飯食べるだろう。うん。ご飯の方が絶対いいから。雨なんか。これだろ。あれ？いいんですか？いいよ。パスは？肉団子や。おいしいな。シシごめんね。うん？ごめんね。うん、大丈夫。俺お兄やん。逆に。どういうこと？俺がこれをきれいに取れってこと？はい。あ、じゃあよしや一緒に作ろう。ご飯だけ。ちょっと待って。ご飯食べる前。なんでや？俺はもう食べたいんや。食べたいけどちょっと我慢して。なんでやねん。はい。はい、よし。言うてんねんから。はい、こっち向いて。もうちょい左やな。そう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 。うん、オッケー。
すごい光ってきた。うわー、眩しい。半分でだけない。だいぶ。雲海がすごいからさ。よりすごい。そうそう、雲から出てきた。不安なやったら落ちひんとこに入れてるとかいいよ。落ちひんとこに入れてるとかいいよ。最後か。5時41分、新7合目出発。そうそう、あの鳥が見えとるとこやな。鳥？うん。なんか公園ダンスしたかな。あったな。ちょっと覚えとん。覚えとん。よし、やっとった。お互い協力して見てみてください。出してもらって。ナイス。ここで落としたら終わりだな。僕の方、音階切るやな。どうも。天気だったな、今日。そうですね、去年。なあ、全然足らないしや。今日の気分やな。去年もこれで行きたかった。そうやな。え、全然な。全然ちゃうわ、ほんま。曇りとか雨とかつながってね。雷だから、まあ、全部見えたけどな。稲妻も。稲妻なんか横に走るんだ。打たれます、痛い。いやー、綺麗やな、海。鉄塔がさ、今持って帰りたいな、すごいこの車。待て待て、帽子。そこに。ナイス。はい。じゃあ、7号目と8号目の間の立ち休憩終了。6時出発。よし。あれが 8? あ、あれが 8? あそこでもう本格的にちょっとあれが8号ですか。休憩するから。うん、精神疲労度ゼロです。なんでなんで精神疲労度ゼロです。精神疲労度ゼロ。肉体疲労度は30。 何が30マックス。いや、100マックス。あ、な、全然余裕やな。余裕や。お岡くんは大丈夫か。精神的にはいいんですけど、精神は大丈夫。身体的には、身体的50くらい。50くらい、結構疲れてきたな。あの、8合目でちょっと大きめの休憩しようかって言ってるから、うん、ちょっともうちょっと頑張ってね。松熊くんはどう。体力的には、20くらい。精神的にはゼロ。余裕やな。よしやわ。この後の9号目からのうちの岩はちょっと疑問があるからな、ヨシヤは。そうか、9号目のな、嫌な思い出。でもさ、今日めっちゃ天気いいしさ、そうだね、すごい精神的にはね、すごい気持ちよく登れる感じやんな。9号目ってそんな人いいですか。いや、俺行ったことないね、富士山初めてやから。だから一緒やで、気持ちは。6時25分ここはどこですか。元祖7号目。元祖7号目出発。めっちゃ背中パンパン。このタンクを出しっぱなしじゃなくて、そのときに手出して、で、深呼吸。そのときに押して。
回数は少なめや。あ、はい、うん、たくさんするとな、血液の中の酸素が一気に増えるんやけど、それを止めた時に一気に下がるから余計しんどくなるんや。だからたくさんは吸われへんけど、あ、こういう感じや。あ、はい、吸う時に押す。うん、そうそう、口につけて押しながら、そうそうそう、鼻も入れてもらっていいか、鼻も、うん、鼻も入るよ、うん、そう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 、で、ふーって吹いて、うん、そうそう、で、もう一回か、うん、いちいち吹いて見せんなって吸えてるか、吸えてる、深呼吸みたいに吸いや、俺が押したろ、押すの、なんか穴入ってます、そうそう、あ、あの、あ、ちょっと良くなりました、ほんまかいな、ちょっとだけあ、まだいいよ、もうちょっと長、はい、休憩しよう。なんかね、こう甘いもんとか食べれそうやったら食べた方がいいかも。飴とか持ってる？あ、飴、あ、チョコあるんで、うんうん、チョコ食べれそう、チョコ重たくない、大丈夫、とりあえず8号目まで行って様子見る、見る、もうちょっと頑張ってみる。じゃあとりあえずもう8号目まで頑張って、無理せず、じゃあ8号目まで行きますか。この辺からがもう大変な距離だな。もう3100超えとるから。マジか。え、もう3000超えたの？うん、3100超えとる。僕はあの、あれやで。履くときは外やから。履いたらいいからな。はい、もう準備しとったら間に合えへんかもしれんし。気にせんと履いたらいいからな。山の。もう見て、あんなとこまで近づいてきた、8号目なあ。もうちょっとやね、ほんまに。ここは8号目や、あそこで、あの、しっかり休憩するか、次。岡くんもそこまで、あの、む、しんどかったよ、言うや、はい、うん、止まるから。写真の時間も、次は長く撮れるから。よし、全然いけそうやな。流星の休憩入れてもまだ7時3分やで。え、ということはコースタイムよりも休憩者もなおコースタイムよりもみんなエペース上がっとるわや。おかっち大丈夫？あ、だいぶ回復しました。流星の方がかっこいいな。確かに。やめよう、やめよう、改名や。流星2代目。よし、じゃあ7時40分8合目小屋スタート。よし、よいしょやで。ここからちょっと気にしてゆっくり呼吸も気にして歩くよ。ただいまさ、祈願するんじゃないかな、よしや。ほな、ちょっと5分だけ、5分止まる。取れるけど、いじられる。小手にあった？めっちゃ落ちてた。ちゃんと言うな。入りサーとかあるかな？探し？一周回ってぐるっと探しちゃう。よしやかな、全体で。刺すとこないねんな、全然。まあ、ここいける。いけた？ここいけるやん。千鶴さん来るとき、これ残ってたらすごいね。うん、おー、やった、50円玉。僕の金額。みんな、そうそう、手合わせな。お金いるだけは、だけやったらいいね。これとかさ、もう、どうなってんの？石とかしてる？噴火してる。ここら辺の石直とかは。バチ当たり。バチ。たらかんで。うん、ない。下の方や。こっちの方とか、好きなの。ここいるせいじゃない。入った？入りました。はーい。力が足りないからな。急に動く行動はなくて、
はだ。常にゆっくり動くように注意しような。みんな喋って で動画やから。動画やから。九合目着いたからもう山頂はもう当たり前。もう山頂あと1時間ぐらいな。当たり前当たり前。1キロ。1キロ。あ1キロ。うん1キロ。1キロ60分100メートルを10分で歩くってことか。いけるやろ。えこれなギターみたいな音。ウクレレウクレレ。ウクレレ。誰かが弾いてるね。高いウクレレ。赤い。誰が聞いてる？あ、ほんま。昨日なんかウクレレ持っておったで。すごい。台風。すごいな、雲が。内台風？あ、乗せくれ。え、これどういう現象？これは博士が昨日寄ったやつな。富士山に風が当たって斜面をのっ、あ、ちゃう。妖精が寄って。待つ。雲ができるメカニズム。誰が言っとったそれ？放映酸素の帰りやな。それ待つ。あ、そうやそうやそうや。早すぎへんから。はい、お願いします。これ入れて。いつもバレてきたから気をつけてな。そこ飯よ。こんにちは。おお。ちょっとな、もうゴールや思って気抜いたらあかんで。もうな、多分これ下山もあるやんか。で下山のことも考えるとこまめにやっぱやっとった方がいいかも。まだ9時40分やから多分10時に間に合うと思うね、このペースやったら。ほんでピーク近いとな、やっぱりどうしても足速くなってまうやんか。ちょっとそこグッとこらえてゆっくり行ったらね。まあ自分の楽なペースで行き。どうしよう、頑張れ、あとちょっと。こっちも頑張れよ。行こうか。そう、一緒に腰下ろしてそこを取るわ。おい、最後取るわ。あ、じゃあ俺が行こう。いやいや、足痛いの。いや、これぐらいだったらもう滑落で、滑落で痛むじゃん。はぁ巻き添えで。ガラガラガラ。ああ、そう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 。確かにひねっとね、シーシー。あい。かましてよ、くよ。しんどそうな顔も。イエーイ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 。みんなお疲れ様でした。みんなでやろうか。お疲れ。お疲れ。えーイお疲れ様でした。チョッキン負けてるわけで無事頂上着きました。無事育ちました。お疲れ様でした。
バッグにしてさ、そこみんな撮ってみてよ。はい、チーズ。もう一枚、はい、チーズ。10時10分、下山開始。いけるか二人、大丈夫か、はい、10時55分、8合目出発、下山開始。11時38分、8合目出発。20分？12時25分、新7合目スタート、下山開始。よし、お母さん言うとった、もう連絡した、登場したで。あ、いました。ピークでやってたやろ。だってなんか写真撮って報告せな、ブチ切れられるって言ってて。だいぶ聞こえ悪いな、俺は思ってたけど。お母さんのことは怖いん？怖いっす。怒られることでもないやろ、よしや。いやいやいや。あるん？ありますよ。めっちゃ怖いん？そう、はんにゃはんにゃ。はんにゃ？はんにゃ。いいの？これ使っちゃうよ。あー、やばいやばい。YouTube 流すよ。やばいやばい。俺、ドキュメンタリーや。カットせえへんから、急に。岡ちゃんは好きな人おらんの？いや、どこに。え？あんま興味ない？人ともあんま興味ない。あ、そっか。インキャとか言うなよ。インキャって、それは別に今興味がないだけやんな。他のことに興味があるやんな。こうやってチケット袋を持ち受けてくれるよ。なんで？なんでそんなことしてんの？謎の。チケット袋をみんな使いましょうみたいなことしてた。チケット袋の宣伝ってこと？ええな、やっぱり彼女おる人は心にゆとりあるから、そういう周りの人にまで気使って、うん、25分、5合目到着、うん、5合目ね、うん、5合目駐車場到着。大きい怪我もなくてな、よかった。 まずは何よりやな、うん、こうひどい高山病ならへんかったし、怪我もなかったし、ね、登頂できたのがもう何よりやなと思うから、ありがとう。ありがとうございました。昨日あれ最初どんな気持ちで来たとかさ聞いてやん、うん、今日登頂してどうやった？これはもうやっぱリベンジのよしやからな。昨日もよしやからやけど今回もよしやから。あ、ね、まあ、でもそうやな、そうや、ね、去年はもう踏めてないのに、うん、今回は踏んだからな、うん、山頂。そうです。まあ、山頂行ってどうやったやん？あ、前は前回は9号目でイライラしたんで、うん、山中ってちょっと清々しい気温になったな。よかったよな、去年見れへんかった景色見れたもんな。よかったよかった。僕は、僕はなんか歩いて後ろ見るたび景色が綺麗だったから。あー、すごい言ってたな。でもな、確かに常に言おうたもんな。言ってた、カメラカメラ言ってた。写真って言ってたもんね。写真って言ったからな。言ってた言ってた。よかった、そういうのが感じてもらえて、うん。じゃあどっちでしょ、博士どう？博士、うん、博士しっかりカメラ目線してくる毎回。どうぞ。まあ、初めて富士山登ったんで、うん、あのもう5合目来た時からなんかこう空気が澄んでるなと思って、うん、登っていくたびにどんどんなんか景色も綺麗になって、うん、でまあ行きたいなと思ってたところに行けてよかったです、うんうん。
叩いてあげて。みんななかった。そっちじゃない。そっちじゃないから。うちが問題発生するから。テロゼは？今最初、うん、登るときはもう距離がめっちゃ長くてもう見るたびに見るたびに絶望しかなかったけど、いざもう。あ、そうだよ。最後まで登り切ったらこんだけ歩いたやなって達成感があった。うんうん、そうやな。めっちゃいいこと。山頂のあの。たばばば。山頂の小屋とか目立つ遠かったもんな実際、うん。まだそこかいう感じやったもんな。うん、しんどかった余計にねそういう風に感じるし。いやほんまでもそういうの感じてもらえてよかったわ。うん、これ先もらったんや登頂証明もらったから、うん、これみんな1枚ずつあげる。はい、お疲れ様。ありがとうございます。これありがとうございます。はい。ありがとうございます。ありがとうございます。やっぱり私にもシータリコウダイくんもらいました。もうこれもうネタでやるわ。コウダイくんは山頂行ってどうでしたか？やっぱりコウダイくんみんな聞かせてやってたんだ。やっぱり僕はいやでもあの初めての俺富士山、うん、他の山はまあ言ったらちょこちょこやっぱ行ったりはしてるけど富士山ってそうそう行く機会ないし、うん、俺もみんなと登れてこうやって行けたのが本当にめっちゃ良かった、うん、いい思い出になりました初めての富士山ありがとうございました楽しかったなほんまに、うん、楽しかったもうずっと行きたいよったんや子供の後まあでも良かったなほんま、うん、良かった、ま、何より事故がなかったのが良かったそうねでみんなやっぱりちょっとしんどいあのちょっと体冷えるとかちょっと高山病っぽいとかちゃんと言ってくれたなうち何もなかったけどあのおかっちもねちょっとしんどいってなった時もあったけど結局みんなすぐ復活してみんな言ってくれたしなそうみんなの頑張りがあの管理しやすかった、うんうん、どういう状況、うん、そうやね、まあ、そうそうそう管理はできしやすかった、うん、管理はしやすかった、うん、あ体調悪いんやなってそうやな分かりやすかった、うんうん、でもよかった、うん、またみんな友達とかさせてもしかしたら行くかもしれんなこの先いや、でも毒ゴミに付き入れたら次、テントラスまあでも、ほんま、ほんままたこれを活かしてもらえたらということで、一旦今日はもうこれで、はいうん、ありがとうお疲れ様でしたお疲れ様でしたありがとうございましたみんなご無事でお疲れ様でした、はい、じゃあ一旦